まあ、あの最先端の商社なんかからは昔から言われてたことなのでね、うんまあ、やっとっていう感じだと思うんですけど、うん、それでデジタルもあの今あの我々政府与党がすごく前に出ている話なんですけど、うん、デジタル庁の国や地方の手続きばかりが注目されるんですけれども、うん、あの我々が気にしている景気株価に影響を与えるのは民間においてデジタルで、うん、よくしなくちゃいけないと、うん、つまりあの合理化効率化にもなるし、あるいは新しいビジネスの種にもしなきゃいけないんで、それで一番足りないのがデジタル人材なんで、うん、私渡辺さんデジタル人材委員会というのを1年間回して、うん、5種類総額でいくと、うん、これ4000億ぐらいになるかな、うん、の予算をつけたんですよ、デジタル人材育成関係の取り組み、うん、でこれにね、あのもっとみんな日本中は飛びついてほしいんですよ。でその中でデジタル人材育成の教育訓練給付とか、あるいは公共職業訓練とか、あるいは企業が我々の人材開発の、支援金とか生産性向上の支援金とか相当あるんですね。でこれを受けてくれるかと。で特に受けてほしいのが、女性に受けてほしいのは、やっぱりこの国では賃金格差の女性と男性の差が先進国の中ではでかすぎて、で女性の側からもやっぱりちょっと歩み寄ってほしいのはスキルが足りない。スキルが足りない、どんな感じですか、その辺の見方は。まああのまずそのデジタル、私も IT 関係の企業さんとかですね、ですよね、お強いですもんね、お手伝いさせていただいたりするんですが、うん、あの日本のデジタルアプリケーションというもの、ハードウェアでもものづくりの方は結構いいんですが、アプリケーションとか形のないものを作るって日本企業って苦手なんですよ。苦手っていうか、あんまりそれに価値を見出してあげないから、ねうん、やる気になって取り組まないんですよね、うん、それと逆に顧客の要望が高すぎると、うん、例えばこうデジタルアプリなんていうのは走りながらアップデートして修正していくっていうのが、そうまさにアジャイル修正ですよ。アジャイル修正、そうアジャイル修正ですよね、うん、とか日本のユーザーとか日本企業が大企業をやろうと思うと完璧なものを作らないと叩かれちゃうというところがあって、それ期待される期待値が高くなると。でこれすごい難しいんですけど、セキュリティを厳しくすればするほどですね、あの自由なソフトが作れないと、でセキュリティをズルズルにしちゃうと、例えば Zoom っていうアプリありますよね、セキュリティ基準を緩くすることで誰でも使えるソフトは作れるんだけれども、逆にセキュリティがダメになっちゃうと、このバランスがですね非常に取りづらいと企業が言ってるんですよね。いやもうすごくわかりますよ。でもね、とにかくスマホでゲームが使いこなせる女性っていっぱいいるんですよ、うん、だからそれをなんでもう一段階こう、今の場合はほらあのオンライン教育のところに溢れてるじゃないですか、うん、あの学ぼうと思ったらこことこことここを取ってくればできるんだよみたいな話が、それ頑張って3ヶ月でも受けてよと、ただにするからとか、うん、そういう形にしてなんとかこの女性のスキルを高めたいんで、これの話を宣伝するにはどうすればいいんですかね。ですから厚生労働省の職業訓練なんて宣伝パワーないんですよ、渡辺さん、うん、あのポリテクだとかいろんなポリテクカレッジ、あポリテクカレッジ、そこに来るような人はいいけどね、ただそれも、うん、女性の IT 関連って自ら来ることが少ないと、なかなかないと思う、ないですね、うん、ですからあのシステムとしては男女別に区別なくあるんですよ。あもちろんそうです、ね、システムとしては。ところが自らその受けるということに対するなんかこうインセンティブがつかないと難しいような気がするんですよね、うん、逆に言うとこれ企業型の補助金にして有資格、女性社員に資格を取らせたら、うん、あのそれが非正規でも構わないんですが、企業側にある程度インセンティブがつくような、例えばあの、情報処理何級とかですね、そういう形で企業側にお尻叩かせるっていう方法も一つ考えられますよね。そうですね、だから私税調の、 あの制服幹事会メンバーであの毎年年末集めてるんですけど、うん、今回もほらあの給料を上げたら税金が
下げてもらえるっていう、あの政策減税で、まあ、減税効果を3倍2倍3倍にしたじゃないですか、はい、あの時に教育訓練費も入るんですけど、私はそれで教育訓練の中でさらにデジタルやったらもう 0.5倍、あの要するに5割増しっていうのを提言して、あまり顧問と私だけはそうだそうだって言ったんですけども、やっぱり税調のメンバーの人って議員の中ではリテラシーが高いのにえって感じだったのね。それは私ショックだったの。はい、皆さんメンバーの人に電話してください。あ、じゃあメールしてください。あとそれからさっきの話でね、つまりそのアプリが今いろいろと地域で出ていて、それはあのワクチンの申し込みだったりもするわけですよ、うん、初めのうちはね、浜松でみんなが勝手に Linux 的に作ったのは、浜松中にある店でどこが空いててどこが空いてない、つまり密にならないみたいなのをアプリにしようねみたいなのをやったんだけど、まあ、そういうオープン型のアプリはすごくいいんだけれども、ある程度このアプリですよって言って国が作らせたものの中で、使ってるスマホって何種類かあってバージョンがあるじゃないですか、うん、そのバージョンに追っかけて対応するっていう仕組みが入ってなかったり、追っかけたんだけど一部が対応してないっていうのがあって、うん、私昨日も金沢で私の団体の集会をやったら、クリーニング屋の女性社長さんが、私のスマホには対応してない、別のには対応してると、未だにこんなのがありますって言って、これこれこれと、まあね、バージョン特にアップルの場合は対応しやすいね。アンドロイドの場合はですね、非常にそのバージョン違いとか、ね、アップデートできない端末とかが多いもんですから、これ難しいんですよね、うん、あとはその例えば大阪モデル、これ私は否定的なんですけど、例えばコロナのなんとかモデルって地方自治体が勝手に作っちゃうモデルと国と並列するようなものがあるじゃないですか。これってあんまり実はよろしくなってですね、二重基準になっちゃいますから、いろんなものが ですから、こういうものはスタンダードを決めなくちゃいけないものはあくまでも国がスタンダードを決めて、そうでなくて地方が例えば観光対策だとかそういうので、地方が作るものは作るもので、このあたりをもう一回線引きしないとですね、地方分権はいいけれどもバラバラになっちゃったら意味がないんで、日本がこの辺もちょっとバランス取らなくちゃいけないなという気はするんですけど、ね、いや、まあそうですね。だから一応まあ、ずっと、旧総務省自治省系の、特省人のようなところがその自治体向けの IT の、まあ、その整理整頓みたいなのとかベースを持ってたんですけど、それが今度やめて、オープンクラウド、地方向けオープンクラウド、うん、あのガバメントっていうのを作って、うん、でもそれが結局そのアマゾンとあれだったっていう話、まあ、だからレベルがそこまでいってるのはそれだけだっていうのは残念で、なんかそれをね、ヨーロッパは独自のものを作らせたんですよね。いや、あのね、アマゾンしかできないんじゃなくて、価格がアマゾンになっちゃったと、価格競争でですね、まあ、価格と進出が、まあ、当てはまるものって言ったら、それは先行してるところが特に決まってますもんね。さらに、ただそのアマゾンのクラウドも、バックボーンを支えてるのは実は NTT だったりするわけですよね、うん、そうですね、うん、ですからバックボーンを支えてる企業にある程度そのクラウドを持たせるとかですね、うん、やはりかつての国策的な、うん、まあ、ある意味社会、岸田さんが社会主義的なということがあるのであれば、うん、例えば電力自由化の悪い部分が今回出てきちゃってるわけで、ね、うん、値上がりしちゃうとか、だからあるとすれば国有企業とか国が管轄すべきものは何かという改めて見直しをして、経済安全保障分野とかは国が完全に担保して、で民間ができるものには民間転用していくという、まず線引きからやっていかないと、結構今大きく世界環境変わってますもんね。だから民間にできることは民間にっていうのは劇薬として小泉さんの頃は良かったんだけど、今は民間がやった方がうまいものは民間に、国がやった方がうまいものは国にっていう、そういう、まあ、ある意味極めて合理的なところに消化させていくべきなんですよね、うん、そう、でさらに民間がやってやるという上でも、国際社会で戦うときに相手が国策企業であった場合に戦えないっていう事態になっちゃダメなので、まあ、もうもろに対中国ですよね。対中国ですよね、ですから本当その通り、そのあたりはだから本来は外交の相互主義なので、うん、相互主義を前提とした組み立て直しをもう一度やらないと、 WTO に関しても中国はまだ新興国としての恩恵を受けながら世界でこれだけ大きな顔をしていると、だからそのメリットを取らないってところがね、欧米もね、まあ投資しちゃったからそうなんでしょうね、ある程度取りたいんだけれども、うん、ルールがないらしいんですよ WTO 上。ないっていうか、だって
途上国条項に当てはまらないよっていうような認定にしちゃえばいいわけだけどね。だからそこができないんでしょう。だからそれは自分たちがそうやって入っちゃってるから、そのメリットが欲しいんでしょうね。いろんな問題がまだまだありますが、はい、でそこで先ほどのところに戻りますと、この経済安全保障的な投資のところで、まずこの半導体産業等の基盤強化に補正で7740億円はつけたと、でこのマイコン、パワー、アナログ、その他安定供給を確保必要性が高い半導体につきまして設備の入れ替え増設を補助すると、それにポスト 5G 上映しシステム、それに使われる半導体等々で、先端技術、サプライチェーン云々で、もう主にこれはイメージされているものが熊本、ソニーの隣、TSMC っていうことです。ただまああれは一応4000ということになれば、あの補正の何千740円でもこれポスト 5G で1400億円かなんか NTT につくっていう、そもう決まっちゃってるんですよ、これ。だからまあ補正だもんだから、どうしてもね、短期間できちっと使えなきゃいけないから、そういう組み方をするんですけれども、これで終わっちゃいけないと思うんですよね。だから喫緊化しといて、今後利上げになる可能性高いですから、そうですね、かなり大きな金額を経済安全保障分野、エネルギー安全保障分野の安定化基金ということで、例えば5兆円とか積み上げといて、いざという時に使える体制をぜひ作ってもらいたいなと思うんですよ。いや、それは大変だから、研究開発がね、その10兆円ででも財投でどうだっていうのもいいけれども、そのカーボンニュートラルに2兆円って言うんだったら、今はね、むしろ経済安全保障とか国内回帰に5兆円ぐらい絶対必要だと私は思います。国内回帰もそうですし、エネルギーもこれもこのまま上がっていっちゃうとですよね、国民生活に影響を与えるわけですから、エネルギー安全保障、経済安全保障、国内回帰、この3つでですね、基金化して5年とか10年で使える資金をとりあえず積み上げるっていう方が、正直なところばらまくよりもですね、国家のためというか将来投資ですよね。高市さん的な言い方をすると、将来投資でありますから、高市女子は核融合をずっと昔から言ってて、私は水素エネルギーを、この間も彼女が私の会で言ってくれたんですけども、みんなが水素水素って言う前から、亡くなられた渡さんが本を持ってきて、一番最初に私の委員会でやっていただいたんですよね、もう亡くなられましたけども。で今回もだから水素、アンモニア、それから表層型メタンハイドレートとかまだやってますし、石油天然ガス自体の安定供給のリスクマネーについてもしっかりとつけてるんですよ。だから1000億ぐらいついてるんですよ、資源確保で。ただそれを中長期的な視野で動かすためには、基金化して、例えば1兆円なり確保しとけばですね、安心だと。その後使い道はどうするか、余ったら返しゃいいわけですから、国庫に。確かにですよね、だから積んどけばいざという時に困らないわけですよね。で今はだから経済安全保障分野とエネルギー安全保障分野へ基金を思いっきり積んどくことが重要だと思います。そうするとサプライチェーンの国内回帰も含めて、これ470億円しかない。そうなの。だからこの半導体のサプライチェーン上絶対不可欠な切断設備の脱炭素化刷新事業っていうのがいいんだけども、これじゃ少ない。470億円では何もできない。ゼロが一つ違うから、ゼロが一つ違う、これをもっと頑張っていきたいと。で実際にもう似て非なることをみんなやってて、でワクチンについてはこれは両論あるんだけどね、でもさ先々のことを考えると、リスク取ってワクチンが国産化できるっていうのは我々の夢だし、お尻を叩くにはいいんだけど、ただまあもう今からやるのは遅いという人もこの分野にいますね。ただその今のメッセンジャー RNA ワクチン、このワクチンっていうのは全てがんも含むいろんな医療分野に汎用性があると言われておりますので、でこのバイオなんですけど、結局韓国が補助金つけて釜を作ったので、日本の製薬会社でありながらバイオの培養は韓国でやってるなんていうことが大量にあるんですよね。タカラバイオなんかも PCR 検査の試薬、これを韓国で作ってるとか。なので国内回帰させなくちゃ絶対にいけないと思いますけどね。結局その今回のワクチンだけでもですね、膨大な金額国府が海外に流れてしまってると、本当にそうですよ、ですからこれ1回で元取れる金額だと思います。
全く最初のうちこの2273億円というのは1000億もいかないようなことを言ってたんですよね、うん、だからそこに比べればかなり発想が柔らかくはなってきたなという気がしますが、実はいろんな設備で実験するための施設もないんですよ、国内には。だからバイオハザードの釣りだっけ、それをやりに行こうとするとヨーロッパに行ってるんですよね。例えばそのコロナが本当に、無力化無害化できるような装置なのかとか、だからパナソニックなんかジアオイーノの検査はフランスっていうかそのヨーロッパ行ったんですよね。あるんだけど、それが対応できる状況にないと、うん、一応施設としてはあるんですけど、はいはいはい、使えてないという、使えてないとかまた使わないですよね。周辺環境とか環境保護だとかいろんなのが出てきちゃって、今度はなかなかそれが全てね日本を止めちゃってるんですよ。ゼロリスク的な考え方が、うん、っていうのはあると思います。まあでもぜひですね、経済安全保障とエネルギー安全保障、今もこれだけ円安とかエネルギー石油が上がってますから、国民的な理解を得られると思うので、いやそれは国民はむしろ安心なために押してくれって言うと思いますね、それを、うん、ですからそれを基金化して、うん、単年で予算ですけど基金化して、例えば10年とか5年とか、まあ財政補助は5年なんでしょうけど、5年使える資金をたっぷり確保しておいて、余ったら返すという条件でも構わないわけですから、っていうのは個人的には欲しいな。なぜかというとテーパリングが進むと、はい、国債発行ができなくなって財源的な制約が将来かかってくる可能性があるので、うん、まあ、そこまでの状態にはならないと、まあ、思いたいですけどね。思いたいですが、ただアメリカの利上げが始まっちゃってて、年間4回利上げするかもしれないという状況ですから、ですからできるだけ基金で今回積み上げていただけたらなと個人的には思うんですけどね。